the sloop John B. My grandfather and me, around Nassau town we did roll, drinking all night, got into a fight, well I feel so break up, I wanna go home, hoist up the John B. sails, see how the mainsail set, call for the captain ashore, let me go home. さあ、今日は久しぶりに雨です。はい。しょうがないね。う今 BA なんだけど、なんか今日はね、これからまた雨がひどくなるみたいだから、これからちょっと旭川の方に行って、まあ、休息日だね。はい。イオン行ったり、イオンイオン行ったり、そういうところ行って。初めて聞いた、イオン行くって。ちょっとスーパー行こうって言ってたじゃん。あ、イオンのことじゃないんだ。あ、別に何でもいいんだけどね。まあちょっと文明を感じに都会に出て、で昔からね何回か行こうとしててずっと混んでて行けなかったんだけど、大黒屋だったかな、ジンギスカン屋さんがあるじゃん、有名な、そこに行きたいんだけど、で予約はなんか一番最初の組だけしてくれるのかちょっとわかんないんだけど、もちろんいっぱいだから、並べばなんか20組待ちとかそんなんなんだけど、すごいね。並べば入れないことないし、今日やることないから、夕方から並んで、ちょっとジンギスカンを食べて、このまま千歳とかニセコの方に行こうと思ってたんだけど、ちょっと急遽昨日テレビ見てたら、予定が変わったので、これからもう一回北上します。150キロほど。何かというと、明日明後日北海道でオーロラが見れるみたい。見れるかもしれないってニュースでやってて、見たことないから、見てみたい。今ね結構予想できるんだよね。あ、そうなんだ。太陽フレアだっけ、なんか太陽なんかを見て調べて、それが出た何週間後とかね、そういうので、結構今予測ができるようになってきてるから、そうなんだ。多分それでニュースも言ってたんだと思うんだけどね、見れる可能性があるっていうから、ちょっと開けてるところどこだろうと思ったら、やっぱり名寄とかさ、あっちの方かなと。かよく見れましたっていうニュースになるのは陸別とかがさ、よくニュースになるけど、ものすごい寒いとこでしょ。そう去年寒かったところ、だけどあっちだとちょっとまた道東に戻る感じだから、ならまだ道北に行った方がいいかなと思って、北上していきます。まあ見れるか分かんないけどね、まあいいでしょ。見れなかったら見れないで、まあ仕方ない。さあもうそこら辺なんだけど、さすがに12時じゃまだダメだろうね。ダメだろうね。さすがに大黒屋でしょ。ここだね。まだなかった名前。あ、これだ大黒屋。今日の夕飯は大黒屋さん。やったー、整理券取れた。一番。さあ行きますか。5時まで、今4時40分過ぎ、5分ぐらいで行けるから、なんせ1番だから混んでるかな。でも雨だしな。ああ、そっかそれが先なのかな、その人たちが。もしかしたら一巡待つかもよ。15分も早く着いちゃったけど、超並んでる。すごいよ、いっぱい。あそこの屋根が待合所だよね。すごいね。これ全部待合所？すごいね。待合室で上になってるし、整理券1番だけどさ、予約の人でこんな並んでるらしい。誤算です。まあいいか。煙出てきた。煙もう焼き始めた。イエーイ、24組待ち。すげえ。じゃあ席をお使いください。焼かせていただきますね。こちらの油なんですけども、当店こだわりのラム油使用しております。
お肉焼く前や野菜焼く前に必ずお使いください。はい。私野菜焼いていきますね。はいはいどうぞ。はい追加で野菜頼まれる場合は有料となってしまうので、追加でのご注文の際スタッフにお声掛けください。はい。こちらのお肉なんですけども味がついてないので、お手元にあるタレをお使いいただくか、こちらの黒いラベルのものが当店オリジナルの塩コショウベースのスパイスとなっているので、茶色い粉に出してお使いください。辛いのがお好みの方は赤いラベルのものがレッドペッパーとなっているので、タレの中に入れておく。そのようにお肉の周り白くなってきて、お肉の赤身がふっくらとしてきます。そしたらお肉ひっくり返していただくタイミングの目安となっています。当店でおすすめしている焼き加減ございまして、今焼いた麺7割焼いていただいて、今焼いている麺を3割ほど焼いていただくくらいを当店でおすすめしております。お待たせしました。お肉焼きました。はい。下からくぐらせて。いただきます。やばい。超うまい。美味しい。私もいただこうかな。びっくりした。すごいよ。やばくない？ね。なんか。全く臭みがなくてさ、超ジューシーなの。すごいね。めちゃめちゃジューシー。ね。肉ほどって感じ。ね。次ね、ヒレともも焼いてみるね。ここにメニューあるから。ほい、乾杯。うまい。そちらはハイボール。どう？美味しい。では次はヒレだね。これがヒレいただきます。いただきます。やばいね。めちゃくちゃうまいな。ちょっとびっくりするね。これがももかな。これもも。あ、結構脂があって美味しい。はい、追加でヒレとロースとサーロイン焼いてみようか。脂すごいな。またはい。カモみたいだね、なんか。うわ、たまらん。やばい。脂身超うまいね。うまい。お、やばい。さあ、また追加ショルダーをちょっと硬い。お、なんだこれ、ついてるか。あ、凍ってんのかな、ちょっと。追加でーはい。これで大丈夫。
すげえ。すげえ。ちょっと見せてもらおう。すげえ。すごいよ。びっしり。すごいね。すごいね、やっぱり。そこ。32組待ちだって。今すごいね。すげえ。マジでうまかったね。美味しかった相当一口目の感動があったね。すごかったね。うん一口目というかさ、1回目のその部位が全部回る。それぞれ全然違ったじゃん、部位によって。うんヒレとかさ。そこのまず感動がね、うん。おうおうおうっていう。最初はなんとかセットみたいなさそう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 。やつで、それぞれの部位を食べた方が絶対いいよね。いいね。あ、まあそれか、俺ら結局全部頼んでるから、うん一個一個単品で全種類、6種類ぐらいあったのかな、基本のが。うんそれでもいいけどね。うんでも私たちみたいにさそうそうそうみんないっぱい食べるか分からないから俺らはいっぱい食べるからそれでもいいけど、うんその、2人とかでそこまで量をね、うん食べれないんだったら最初にあれが、普通は4切れなのが3切れずつだったかな、セットだと。うんうんそれにして、あと好きなところを、追加でね追加で頼んだ方がいいかもしれない。俺ら結局何回おかわりしたかなわかんないけど、トータルでお酒とジュース入れて9000円、9200、300円だったから、うん多分7人前か8人前ぐらい頼んだんじゃないかな。 7人前も頼んだの？多分ね、本だって一皿があれ800円とか900円一とか皿でもでしょ。一皿あれでしょ1人前。 1人前なのあれ。あ、まあ一応1人前。うんいやーけどとにかく美味しかった。このレストランに来るだけにここに来る目的地になり得るレストランだね、ここも。時々あるじゃん、そういう、おっていうのが。長野でもね、まあさすがに長野はさ、しょっちゅうフラフラしてるから、そういう店に結構当たるけど、他の地域だとどうだろう。それこそ讃岐うどんの美味しいさ、一個好きなとこあるでしょ、そことか、こことか、あと淡路のお寿司屋さんとか、そうはいっぱいないじゃん。そうなんだ、美味しい、もちろん美味しいとかいっぱいあるんだけど、わざわざ飛行機に乗ってとかさ、わざわざ行きたいなっていうところだよね。旅行ついでにじゃなくて、ここに行くためにここに行くっていうのはね、なかなかないけど、このお店はそれになり得るね。いやー美味しかった。美味しかった。で、俺らさ、2時半に券取りに行ってさ、1番だったでしょ、で、1番だったから、5時20分ぐらいに入れたな、5時開店で。で、最初はみんな予約の人だけで、で、予約の人が全部入ってから、整理券の人の順番なんだけど、その1巡目で入れたから5時20分に入れて、で、今ね、出るとき見たら32組待ちで、で、整理券番号がまだ10番ぐらいだった。だから10組ぐらいで、6時ぐらいに出てきたから、俺ら40分ぐらいで出てきてるんだけど、それぐらい。だから、整理券が10番ぐらいだったら割かし早く行けるかなっていう感じ。ただ、その街がね、20組、30組でも回転はめちゃくちゃ早いじゃん。ね、なんか、のんびりお酒飲みながらお肉食べるっていうよりは、もう美味しいもんパパッと食べて出てくっていう感じの雰囲気じゃん。で、別にお店の人もそんなせかすわけじゃないけど、お肉頼まなかったらじゃあもう、焼肉のさ、炭揚げ、片付けちゃいますねって言って片付けてくれるんだけど、そんな感じだから結構回転は早そう。ね。多分、ジンギスカンが苦手な人とかさ、ちょっと概念が変わると思う。ね。あれこんな美味しいのってすごい淡白だけどジューシーで柔らかくて、脂身がめちゃくちゃ美味しくて。お肉が柔らかいのが本当に感動した。そう、美味しいよね。ちょっとヒレとかシャトーブリアンかと思ったもんね。で、それよりもなんかもうちょっと淡白で。美味しかった。美味しかったね。ジンギスカンで脂っこいから、ちょっとスーパーでデザートを買いました。すごいよ、これ。白い恋人味の雪見大福。黄色い。いただきます。うまい。道の駅と何があるかな。
100円。朝のね。国際線ビジネスの本だし。おお、ここの産直も安かった。12本で350円と、トマトが4個で100円。そして北海道でね、夢ピリカか。結構この夢ピリカが美味しいから買ってみた。これでもね、結構北海道お米が高い。これで 1.8 キロで1200円だったかな。さあ、出発です。なんとかね、午後から天気は良くなってきそうだけど、もうでも太陽出てるもんね。そうだね。雲がもうちょい減ればいいんだけど、で、標津か名寄まで行って、ちょっとオーロラを見てみようかなと。見れればね、わかんないけど。見たいね。うん。で、まあ夕方まで時間があるんで、またちょっと層雲峡の方に行って、温泉入ってのんびりしてから、名寄に向かおうかな。多分ね、層雲峡から2時間ぐらいだからな、夜までが。乗りまーす。今日風が強いね。そうそう、気をつけないと。お、前は黒岳かな、わかんないね。すごいね、今日もあっという間に着きましたよ。早いね。やっぱいいね、この秋は。いいね。層雲峡の秋行ってみたいなっていう話をさ、ちょうどしてたじゃん。そうそう。いいね。お、すげえ、止めてみんな撮ってるじゃん。わあ、綺麗だな。綺麗だね。すごいね。すごいね。ちょうど昨日雨で雨上がりだしさ、いいじゃん。ああ、うわ、綺麗だね。層雲峡温泉に入りました。そうそう。多分ね、この右の方なんだけど、ちょっと綺麗すぎるからもうちょっとドライブしていこう。わー、すごいね。すごいよ。超綺麗だよ。ああ、綺麗綺麗。ここも、バス専用駐車場？乗用車いっぱいいるけどな。どういうことだろう。やっぱこの層雲峡のさ、岩の感じがいいよね。ただの紅葉だけじゃなくて、すごい綺麗。ここら辺もさ、長く紅葉楽しめていいね。
そうだね。9月の10日ぐらいから紅葉始まってたじゃん、上の黒岳の上。そっから1ヶ月ちょっとずっといろんなところで紅葉が見れるからさ。で、しかもロープウェイとかリフトで上上がれるから、頑張らなくてもすぐ見に行けるしさ。いいね。下に降りれば温泉だしね。そう、下に降りれば温泉だし、でもっと下に降りればジンギスカン食べれるしラーメンも食べれるし、言うことないじゃん、ね。あ、ここにちょっと行こうか。銀河流星の滝。ここ右ね。それ行くでしょ。止めれるかな。止めれるかな。ね、無理かもね。どう止めれそう。どうだろうね。止めれそうじゃない。混んでるけどなんとかなりそう。奥にみんな行ってねるけど、奥に行きなさいっていうことかもよ。あるんだ。多分ね。いやーすごい。まあ広いじゃん。なんかさ、やっぱ本州と違って混んでるけど、なんとでもなるよね、北海道の紅葉。もう本州の紅葉なんかすごいじゃん。何時間待ちとかで。そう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 。ほら思ったより混んでないでしょ。そうなんだよ。まあそうだよ。多いけど、だって多分ピークぐらいでしょ。銀河の滝。いやー綺麗だね。すごい。すごいね。最高の森林浴だね。空いてるし、なんてったって。空いてるね。空いてるよね。なんでなんだろう。やっぱもう北海道までなるとさ、どこでも紅葉が綺麗だから、わざわざこういうところに来ないのかな。ねえ。あ、見えた、流星の滝も。気持ちいいね。気持ちいいね。散歩に最高な気温とさ、この景色と。いやー、よし行きまーす。はい。
ちょっと上の方行ってさ、大箱小箱の方も見ていこうかなと思って。大箱に行ってみるか。大箱の駐車場、この先 700m 左って書いてあった。ここかな。そうだよね。よし、では温泉に行こう。はーい。楽しみ。ここもね、温泉ほで入れるから、1000円が500円になるのかな。いいよね。いいね。ホテル。一番高台にあるっていう話だったな、確かね。あ、ロープウェイじゃん。あ、綺麗かもね。これも今、この下の方がピークじゃない。すごいね。いいじゃん、いいじゃん。けど空いてるなぁ。今日土曜日だよ。ね、空いてるね。なんでこんな空いてるの？パニックなイメージだけどね。あそこのさ、基礎コマとか、なんかすごいじゃん。何時間待ちみたいなのがね。さあ、もうあと登ったところ 300m ぐらい。ホテル大雪だったかな。いいところにあるね。ねえ、一等地だよね。で、多分上の温泉があって、そこからだと一望できるんじゃないかな、紅葉を。多分です。どっちだろう。こっちだよね。こっちこっち。行ってみよう。うわ、すげえ。前も絶景じゃん、これ。うわあ、すげえな。あ、ここは大雪だ。ホテル大雪らしい。すごいよ、眺めが。これです、本は。なんかね、ベーカリーだったね。ね、すごいよね。すごいよ。コーヒーもドリップで。3カ所あって、12時半から上のところ入れるみたいだから、あと5分ぐらい待って。うわ、70年 ?70 年って。すごいね。結構中リノベーションして綺麗だね。地味かの湯、大雪の湯、天下の湯で、ここが貸し切りになるってことだね。ねえ、すごいね。今言ってるのは大雪の湯かな。すごい。東館地下1階、なんとか大雪茶屋。いやー、すごかったな、眺め。これやったことないかな。最高でした。この眺め。いやー、絶景絶景。スキーエリア。11月20日から。行きます。最高だったね。本当に。こんなさ、大きな温泉なの、大きなホテルの温泉なのにさ、泉質がめちゃくちゃ良かったね。ねえ、ちょっと硫黄が香ってさ、最高だった。で、遠足臭くもないのね。そうそう、全然臭くなかったね。で、絶景、こっちの両側見れてさ、ロープウェイも見えてたし。あ、そうなんだ。おい、見えなかった？女の人は、ここの前のところだけ。露天も？あ、そうなんだ。男の人はこっち側が見えたよ。真ん中に洗い場があって、大浴場からはこっちの
あ、そうなんだ。右側が見えて、露天からはこっちの裏のが見えてた。あ、そうなんだ。まあ丸見えだもんね。よし、では名寄に向かいます。2時間ぐらいだね。100キロぐらい。112キロ。お、結構あるね。俺らはまっすぐだね。今回は乗らずにまっすぐ行きます。今日はオーロラが出るまで寝れないかもしれないから。何時に出るかな。ね、わかんないもんね。うん、夜中中起きてるやつかな。辛いな。昼夜逆転だね。そう、ホタルイカだよ。ホタルイカの再来です。疲れちゃうんだよな。それするといいんだけど、次の日からそうそうそう戻すまでが結構時間かかるんだよね。もうそうそうそう。年だから、うん、ね。おお、塩刈峠だよ。ほら、三浦綾子旧宅。そうそう、三浦綾子ね、ここら辺氷点とかさ。お、やっぱりね、ヤフーのニュースにも出てるね。あ、そう。太陽フレアを観測した10月1日に。で、今週3日から5日まで、今日までだね。嵐の強さ、磁気嵐っていうのかな。G1 から G3 となっています。太陽は11年周期のサイクルを繰り返しており、3日に発生した太陽フレアはこの7年間で最も強力な太陽フレアだって。おー。ねえ。で、この5月にも見れたらしいんだけど、北緯40度付近の都市で結構見れたって言ってる。本来通常は北緯65度以上だからさ。いや、チャンスかもよ、マジで。楽しみ。見れればね。チベッツに着いたよ。チベッツが確かさ、サフォークだかなんかが多いんじゃなかったかな。羊ね。羊のマークだった。あ、やっぱりそうでしょう。いたいた。うわ、本当だね、いるね。すごい。こんな感じで野良羊みたいになっちゃってるじゃん。へえ。サフォークランド標津。やっぱそこ行けば食べれんのかな。どうなんだろう。多分もう食べるものとしてしかさ認識してない。かわいそうです。あんなに可愛らしいのに。本当だよね。名寄市に入りました。はい。あ、次名寄の道の駅があるって。ちょっと時間あるから寄ってこうか。あ、巻いたとこだね。もち米の里だ。お餅？まんじゅうなんだあれは。大福。そうそう。いっぱい大福があるところだ。あ、そういうあれか。スキーで来たとこだね。そうだね。着いた。お、広いね。お餅がいっぱいだ。美味しそうなお餅が。さあ、ハムカツとシュークリームを買いました。あとは甘酒シェイク。440円。混ぜなさいって。そうじゃない？美味しい。甘酒なんだね。美味しいよ。わ、すごいね、甘酒が。お酒は入ってない。すごいね。よし、お腹も満たされたので、はい。買います。こちら天文台北スバルサンピラーパーク。この上登っていくみたい。この山の上？中腹か上まで行くのかな。どうなんだろうね。トムテ文化の森現在地で、キャンプ場はどこだ。うわー、いいところ。キャンプ場なんと無料です。さあ、今日はここの駐車場で車中泊です。出ればいいんだけどね、オーロラ。これは夕焼けだよね、まだ。これは夕焼けでしょ。だよね。
よし、じゃあちょっと天文台に行きます。はい。ここからね、1キロぐらい。もうすぐそこなんだけど、うん。行って、なんか日本で2番目に大きい望遠鏡があって、それで星見れたりするらしいんだ。へー。結構混むのかな。夜9時半までやってるってすごいよね。すごいよね。まあでも天文台だからさ。うんうん。あ、でもプラネタリウムとかもあるみたいだから。うん。行ってみますか。すごいね、なんか混んでるね。ね。ここが北大のピリカ望遠鏡だって。今日は見れると。すごいね、これ。これがどうなってんだ。おおおおお。こっちも見れるらしい。土星見れたね。すげえ土星。ちゃんと分かったし。これは外に出れるんだ。今日はさ、月も出てないから綺麗だっていう話。いや、面白いね。すごいここ。400円でさ、あんなすごい、そう、プラネタリウム見れて。結構長かったよ。あ、50分？あ、そうだよね。もうだって1時間以上になったもん。ね。ね。あ、で、これあれだよ。オーロラ。やっぱ写真じゃないとこう綺麗に出ないんだね。すごいね。あ、美瑛とかでも見れたんだ。へえ。ここからは見れないみたい。北の空があんま開けてないから。これそうだって。北側。まだ出てませんで、この天文台の北側を見てるんだけど、すごい高感度カメラだね。めちゃくちゃ星映ってるもん。しかもノイズがほとんど出てないじゃん。なんだこれ。よし、では行きます。いやー、面白かったね。面白かったね。続々と来るじゃん。大人気。ね。今日なんかものすごい人気なんじゃない？ね、特にオーロラ見れるんじゃね？そうだよね。オーロラ見に来たらここではあんま見れないらしい。北の空があんま見えない。すごいね、本当に。何が？続々と来てそうさ。そうみんなね。こんな人気なんだここ。そうすごいね。すごい。けどすごいもんね。あんな大きなさ、望遠鏡で土星見せてくれてさ、そうちゃんと輪っかまで見えてさ、これ初めて見た人生。初めて、私も。でプラネタリウムも結構面白かったし、オーロラ観測スポット見つけたいっぱいもうカメラ構えてたね。ちょっと高台で。すごいな、みんなこれは地元の人はよく知ってるよね。出ないね。さあ、今は夜の12時半。出ませんね。ね、出ないね。なかなか難しいんだね。なんかもう絶対見れるもんだと思ってたけどさ、そんな簡単ではないらしい。
けどなんか面白いね、このライブカメラとかさ、う X とか見てたら、なんかすごい盛り上がってるね。ん。盛り上がってる？どこはまだ見れませんとかさ、うん見れましたとか、あれ嘘だろうとかね。なんかホタルイカと一緒だね。そうそう、本当に。でもホタルイカより規模がでかいかも。うん。もっと全道でなんか盛り上がってるから、うん。なんか面白い。それを見ながら、しかも、そこの場所にいるからさ、俺らは。そうだね。そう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 。でなんか、ワクワク感はあるんだけどね。うん。ちょっと無理かもね。結構、この霧が出てきちゃった。雲というか、霧がね、うん今外がさ見えないよね。うん、4度まで下がってきたから、うん。多分、川の霧かな。うん、多分。で、ちょっと厳しいかも。うん。見えないね。見えない。ダメか見えないよ。よーし、出発でーす。はい。朝8時半。すごいね、いっぱい来てるね、もなんだろう、ここは。ゲートゴルフか。う。マレマレットゴルフットゴルフってやつ。みたいな今は名寄ですが、オーロラ出ずだね。うん。昨日もね、チェックしてたんだけど、俺夜、うん。目開くたびにうん。出てなかった。今回はダメだったみたい。残念だね。残念。まあいいじゃん、またのお楽しみができたから。うん。ね。よし、では、せっかくここまで上がってきたから、もう一回日本海に出て、海鮮を食べて、南下していこうと思います。うん。はい。ルモイとか、増毛とかあっちの方だね。うん。こっからね、ルモイまでが119キロ。2時間12分。行きましょう。はーい。お、電車？電車が来るって。宗谷本線ってやつかな。おお、一両だ。霧立峠って峠なんだ。初めて通るね。初めて通る。今日本海側に抜けようとしてるからさ、うそれの途中だね。燃える天北オロロンルートだって。ん。何それ？よくわかんない。オロロンルートの山側ってことかな。オビラシベコっていうの。ダム？ダムだよね、多分。うん。さあ、ルモイに着いた。はい。また今日はさ、う前に行けなかったね。行ったけど閉まってたお店に行こうと思って。ん。うん。長田鮮魚店って読むのかな、永田鮮魚店って読むのかな、ちょっとどっちかわかんないんだけど、うん。うん。そこに行って海鮮丼が売ってればいいけど、うん。どうでしょどうだろううね。ね。行ってみよはーい。う。あともうね2キロすぐ。結構街だね、急に。そうだよ。この前も来てるけど、ずっと山から来たからちょっと印象が違うかもね。うん。どこだっけね。あ、そうそう、自由市場じゃなかった。あ、こここから入るんじゃない？そうそう。この手前からだったよね。この裏だったよね。手前。あ、止めれる？どう？止めれない？止めれるね。うん。すごいね。ね激混みです。永田鮮魚店さん。海鮮丼は売り切れです。残念。いや、すごいね。すごい人だね、本当に。 10時半で売り切れか。ねえ、明日何時に来たら一体食べれるんだろうね。すごいね。もうだってめちゃくちゃ混んでたもん。うん。地元の人で。開店と同時に来ないとダメ。そうだね。そしてはちょっとキャンプ場があるからうキャンプ場で朝ごはんにしよん。いいね。う。なんせ生きてるボタンエビと甘エビ買えたからそうだよ。相当美味しそうだったね。すごいよね。すごいよあれ。あれでだって1600円でしょ、2つで。うん。すごいエビ丼作れるじゃん。ね、楽しみだね。でも綺麗に剥けるかな、あんだけ鮮度がいいとさ、多分剥けないんだよね。いけないかもね。うわすごいよ。わ大絶景です。
こが無料のキャンプ場。あ、ここなんだ。そうそう、すごいでしょ。すごいとこだね。超いいでしょ。来てんだよな、ほら。12、3尾いたんじゃないかな。こんなにいた？うん。これで1000円だったよね。そうそう。こっちが。で、これが600円でしょ。甘エビ。甘エビ安かった。すごいよ。うまいでしょ。おいしい。やばいね、この甘エビ。多美分味しいね。多分冷凍してないんだろうね。取れたてみたいなこと書いてあったから、この前の海で取れてさ、鮮度がいいんでしょ。美味しい。うまいな。これ全部剥いて究極のエビ丼作ります。はい。できたよ。こっちがボタンエビ、こっちが甘エビ。お米も炊けました。うわ、お米めちゃくちゃうまそうだな。やっぱ新米だからか。まだ生きてたからかさ、こう丸まっちゃうのね。すごくない？本当だね。あ、やっぱ色違うね。色違うよ、全然甘エビと。味も違うよ。ボタンエビの方がちょっと白いんだ。一食800円と思ったら安いでしょ。うまそうだね。どうよ。します。こっちがボタンエビで、こっちが甘エビだよね。そうだね。これはじゃあどっちからだろう。甘エビからもらうかな。俺はボタンからいくかな、そりゃ。いただきます。うまい。やばい。ご飯もめちゃくちゃ美味しいね。この新米の夢ピザ。新米。あの炊美味しい。飯器で炊いてもこんな美味しいんだからさ、うんうん、色が違ったもん。美味しい。ボタンエビ。あ、ボタンエビすごいね。弾力でしょ。弾力は全然違う。甘いエビはさ、弾力がなくてちょっとぬるっとした感じ。ねっとりした感じ。ねっとりした感じ。そうそうそう。おいしい。で、これ。それは相当多分ね、出汁が出てると思う。やばい。美味しいでしょ。まずいわけないじゃん。でしょ。さあ、海鮮丼リベンジです。3度目の正直なるか。9時開店なんであと5分。どうでしょう。買えました。これでね、1800円。けどすごい豪華。ウニ、ホタテ、甘エビ、アジ、イクラの醤油漬け、マグロ。すげえ。お茶でも入れて朝ごはんにします。やっぱこれ40食ぐらいしか出てなかったからさ。そりゃ売り切れるね。そうだよね。で土日でさ、みんな買いに来てた今日も。この丼だけじゃなくて、あ、これもらったよ。あ、そう。やっぱ人気なんだね、地元で。いただきます。ウニ。それウニでしょ。ウニだけ。いただきます。やばい。とろけた。美味しい？美味しい。豪華だね。美味しい。このアジも美味しそうだし。ねえ。グラもこんなに。グラいただこう。朝から贅沢。美味しい。今日はちゃんと緑茶じゃん。コーヒーじゃないんだ。アジすごい大きい。本当だね。ほら、こんなに大きいよ。アジも美味しいです。これ1800円でさ、こういう海鮮丼のテイクアウトにしては結構高いなと思ったけど、すっごい量なんだけど。そう、すっごい量なの。ねえ、見てよこのホタテの量も。マグロも食べてもまだあるしさ。ウニもいっぱい。ウニもすごいよね、量が。So sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I want is sugar like yes, please. Love is like